今日は平野ビーチにケイソンさんのライブに来ましたね。まあちょっと行ってみましょうか。あ、すみません、ケイソンさんですか。はい、そうです。ケイソンです。ね、僕もそうじゃないかなと思ったんですよ。違います。音のサイズ教えてください。これ510。510でリボルバーはオフからのオンからのマニューバー。なんだそれ。これだや。だやな、ね、これ。この子ら。ビンタイムが。どや。どの波乗るの。で、あれ。あい。僕らね、バカや思われちゃうけんでね、全部これ作っちゃうので。作っちゃうがね。作っちゃう。